メクレンブルクイコールフォアポンメルン州、ラントメキロンバーグフォーポーマーン。メクレンブルクイコールフォアポンメルン州は、ドイツに16ある連邦州の一つであり、1990年のドイツ再統一により加盟した新連邦州の一つ。バルト海に面し、ドイツで最も人口密度が低い州である。バルト海に浮かぶ島々の海岸や州南部に多数ある湖が観光スポットである。 州内には、二つの総合大学と多くの、高科大学がある。州内の軍独立市は、シュベリーン、ロストックの二都市である。なお標準ドイツ語発音をカタカナ転写すれば、メイクレンブルクイコールフォーアポマンとなる。メクレンブルクイコールフォーアポンメルン州は、東は、ポーランドと接し、北は、バルト海、西は、シュレスビヒホルシュタイン州および、ニーダーザクセン州、南は、 ブランデンブルク州とわずかにザクセンアンハルト州に隣接しているドイツの16ある州のうち6番目に広い面積を持つが人口は国内全体のうち13%にとどまり人口密度が最も低い州都はシュベリーンであるがバルト海に面した港町であるロストックの方がよく知られているバルト海沿岸には数多くの島がありそのうち有名なものでは 流言島、筆ゼ税島、ウーゼドム島、ペール島などがある。メクレンブルクイコールフォアポンメルン方言は、定地ドイツ語のうちの東定地ドイツ語に属する、シュベリー城メクレンブルクシュベリーンと、メクレンブルクシュトレリッツフォアポンメルン。色分け部分は1934年における、ドイツライヒの州及び、プロイセン州の軍の半と、赤色線は一メクレンブルクとプロイセンの歴史的、国境。 灰色線は2008年におけるドイツ連邦共和国の国境、宗教、県境修は歴史的には西部、中部のメクレンブルクと東部のフォアポンメルンからなる。フォアポンメルンは原ポーランド領にまたがるポンメルンの西部である。メクレンブルクには1348年にメクレンブルク公領,領が成立した1701年。 西のメクレンブルクシュベリーンと東のメクレンブルクシュトレーリッツとに分かれた。1815年、それぞれ大公国となった。1918年のドイツ革命により、両国は共和制へ移行し、1934年に合併してメクレンブルク州となった。ポンメルンには、ボモージ公国が成立し、13世紀以降、新生ローマ帝国内に入った。 ポン・メルンは東西に分割された。東半分のヒンター・ポン・メルン地方はブランデンブルク辺境白権プロイ先行が、西半分のフォア・ポン・メルン地方はスウェーデン王が、それぞれ、公を兼任することとなった。ナポレオン戦争の後、フォア・ポン・メルンは、 プロイセン王国に割上され、すでにプロイセン領であったヒンター・ポンメルンと合わせてシュテティーンを州都とするポンメルン州となった。1945年の第二次世界大戦終結後、ポツダム宣言に基づく新国境オーデルナイセセンの策定により、オーデル側伊東のヒンター・ポンメルンやシュテティーンはポーランド領になった。ソ連軍占領下で旧メクレンブルク州と 旧ポンメルン州のドイツ残留部分が合同し、メクレンブルクイコールフォアポンメルン州が創設された。東ドイツが成立すると、メクレンブルクイコールフォアポンメルンは、その一州部となった。1952年、東ドイツは、中央州県下のため州制度を廃止し、メクレンブルクイコールフォアポンメルン州はおおむね、ロストック県、シュベリーン県、ノイブランデンブルク県の3つの県に分割された。 1990年に東西ドイツが統一されると、これら3県は再び取りまとめられ一州となり、メクレンブルクイコールフォアポンメルン州として、ドイツ連邦共和国の連邦州となった、衆議会の議場があるシベリー委員長衆議会の定数は71で、2016年9月4日に行われた、衆議会選挙での政党別議席配分と、得票率は以下の通りである。 前回の2011年9月4日の衆議会選挙で議席を得ていた同盟90、緑の党は4.8%、ドイツ国家民主党は3.0%に終わり、阻止条項の規定により衆議会の議席を得ることができなかった。2011年衆議会選挙で議席を失った自由民主党は、今回も3.0%と低迷し、議席を回復することに失敗した。 2016年衆議会選挙で特筆すべきことは、初参加したドイツのための選択肢が18議席を獲得し、第2党に進出したことである。ドイツのための選択肢は、議席、得票率ともに、ドイツキリスト教民主同盟を上回った。2011年と2016年の衆議会選挙を比較すると、18議席を獲得したドイツのための選択肢以外の衆議会、 議席獲得政党はすべて得票率を減らしている。得票率で比較すると、ドイツ社会民主党は5.0%、キリスト教民主同盟は4.0%、左翼党は5.2%、同盟90%、緑の党は3.9%下げている。2011年党配合後の軍と独立市のクブンズロストックバーネレミュンで、メクレンブルクイコールフォアポンメルン州の地方自治体は、 広域自治体の軍と基礎自治体の市町村の2層構造を取る。2011年9月の統廃合により12軍6、独立市から6軍に独立市となった。軍と、軍長所在地及び、旧軍名、軍名のみドイツ語綴りを吹き、ロストック軍ギュストロー9、バート・ドベラーン軍と、旧ギュストロー軍ルートビヒスルスト・パルヒム軍、パルヒム級ルートビヒスルスト軍と、 旧パルヒム軍、メクレンブルギシェゼーエンプラッテ軍、ポジョイブランデンブルク級で民軍の大部分、旧ミューリッツ軍、旧メクレンブルクシュトレイリッツ軍及び旧、ノイブランデンブルク独立市ノルトベストメクレンブルク軍ビスマル級、ノルトベストメクレンブルク軍と、旧ビスマル独立市フォアポンメルンクライフスバルト軍、グライフスバルト級で民軍の一部、旧オストフォアポンメルン軍、 旧グライフスバルト独立市及び旧ユッカー・アーランド軍、フォア・ポン・メルン・流ュ軍・シュトラールズンと旧、ノルト・フォア・ポン・メルン軍と旧流ュ軍、及び旧シュトラールズンと独立誌冒等の記号は、自動車のナンバープレートに使われる都市コードで、右上の区分図の記号に対応している。ラス・オスプレイク・ワーター・バッチ、ズデン、PP543。 825 ISBN 978から3から411040667シュピーゲルオンラインありがとうございます